はい、主にパソコン版である、ゲームモッド、改造ですね、についてどう思われますか。うん、そうね、まあモッドってまあ多分ね、こういろいろゲーム、もともとはそのメーカー側が用意したゲームをその拡張する、データを差し替えるって多分この10年ぐらいでも随分こう認識がね、変わってきてるんじゃないかなって思います。なんか一昔前はモッドって聞くとなんかこうそのゲームをね、制作者の意図しない形でなんかこう改造するみたいなのがやっぱあったと思いますけれども、今はなんだろう、こう海外で作られたゲームの日本語対応パッチみたいなやつをね、なんかこうモッド当てたりとか、あとこうなんでしょう、こうその世界観の中にあるデータを全く違う世界観のこうモデルデータに差し替えたりとかっていう、まあある種のこうおふざけというかね、っていうものもあれば、なんかこうプレイヤーの役に立つ要素だったり、その世界をさらにこうリッチにするための要素っていうことを、何だろう、世界中の有志がみんなで協力してその遊び場をもっと楽しくするための拡張行為みたいな状態になってるので、多分そのゲームメーカー側もね、こう自分たちで作ったものをよりいい形で拡張、ユーザーの手によってこう拡張していってもらおうっていう、もう狙いを持ってその戦略的にそういった要素を作られてる、まあ用意されてるゲームとかもあるので、まあなんでしょうね、これから先っていうのは、まあ我々作り手がね、用意したものをさあどうぞお客様遊んでくださいっていうだけじゃなくて、その遊び場用意したので、お客様と一緒にそういうのをこうみんなでこう拡張して一緒に楽しんでいけるような、みんなでこう作り上げていきましょうみたいなノリはどんどん広がっていくんじゃないかなと思いますし、それによってこうゲームの世界というかね、一つのその作品のエンタメ要素がやっぱ広がるっていうのは全然いいことじゃないかなと思います。まあうちでも多分ね、そういったことは今後ももちろん、考えてますし、やっていくこともあると思いますんで、ぜひ楽しみにしててください。どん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 ゲームの世界が広がっていいんじゃないでしょうか。